今回もね、本気出していきましょう。いつもね、本気出してないんで、今回はちょっと本気出しちゃおうかなってね。うん。どうも、さです。で、今回もスプラトゥーンかくれんぼやっていきましょう。ということで、今回はね、ガンガジアガイ音楽堂でかくれんぼやってきてます。で、このマップ、もしかしたらね、かくれんぼでやるのが最後かもしれないと思った。向こうになんかタワーレコードみたいな感じのロゴマークのイカがありますね。はい、どうでもよいですね。で、このガンガジアガイ音楽堂、スプラトゥーン2が発売した時から、最初からね、あるステージ、僕も結構、まあ、好きなんですけど、このマップがね、なんか、マップ自体が閉鎖されるんじゃなくて、ガチマッチが全ルール閉鎖されるんだったかな だったと思います。はい。なので、僕、この、かくれんぼ、ガチマッチのルールでやってるんですよ。ヤグラなんで、ガチヤグラなんですけど、ガチヤグラがね、封鎖されるということで、まあ、このマップが使えなくなるのかなこれ。封鎖されちゃったら使えなくなるのかな。でも普通にこれ封鎖されても使えるんだったらさ、この動画ボツだよ、待って。でもね、封鎖されてたら、封鎖されるんだったら、封鎖されますって、入れとくわ。うん。これで封鎖されなかったら僕が全然スプラトゥーンがやってないことバレるからね、本当に。まあ、てことで、このね、まあ、一時期、一生できなくなるんじゃなくて、まあ、一時期ね、まあ、できなくなるということで、まあ、もしかしたらね、一ヶ月かもしれないし、半年とかかもしれないし。で、このマップになんか謎のメッセージが隠されてるらしくて、なんか、工事が始まりますみたいな、ごめんなさいみたいな感じの、なんか、文字がね、書かれてるらしいんだよ。うん、調べてみたところね。僕は全然わかんないんだけど、うん、書かれてるらしいんだよ。なんかちょっと怖いね。どんだけ長い時間、このマップが使えなくなるのかってもちょっと怖いんですけど、まあ、大丈夫でしょ、きっと。戻ってくるでしょう。はい。で、今回使っていくって、こちら、銀モデラー。まあ、やっぱね、いつもこの武器で使っていってるんで、ガンガジアガイけども、この武器でね、いつもでやっていこうと思います。それでは、始まりますよ。スタートということで、やっていきましょう。で、そっちからね、このマップね、もう本当に僕が、ね、もう、スプラトゥーンが発売した時からずっとね、やってるので、このマップ。結構思い出深いというか、ちょっと使えなくなっちゃうと感慨深い感じなんですけど、で、こんなになんか、もう最後の別れみたいな雰囲気で醸し出しつつも、なんか多分、このマップは多分ずっとあるんだと思うんだけどね。ずっと AKB みたいにさ、なんかもういなくなるみたいな、そういう感じじゃないから。うん。まあ、そんな悲しむこともないでしょう。あ、びっくり。ジャイコさんを倒した。やっとやっとよし、いいぞいいぞ。ここら辺とかにもさ、こういう、こことかにたまにいたりするから気をつけましょう。危ないく、僕が前動画出したからね、ここに隠れたら最強っていうの見つかっちゃったけど。うん。まあ、とりあえず、探してみましょう。上にビーコンあったな。上か後ろか違う。ビーコンとしたんだけど。どこだ？まあ、いいや、これ、ここのとこか。ここちょっと平べったいんで、結構軽いものがね、かなり刺さりますね、ここは。ここら辺一面を塗ったかな？オッケーオッケー。残り2分。いいぞ、まだ時間ある。残り2分であと3人を見つけ、ねえ、めっちゃ、ビーコンなんで2個も置いてんだ、ここに。見つけてくださいと言わんばかりのビーコンの量でしたけど。ここに塗っていきましょう。よしよし、いいぞいいぞ。よいしょ、多分。あとじゃあこの上とか。たまにいたりする、あからさまな場所にね、うわー、ビーコンいたる。あからさまな場所にね、いたりしてさ、たまに見つかれなかったりしたりするときがあるからさ、そのときは一番腹立つんだよね。いや、ここはあからさますぎるから、さすがにないだろうと思って塗ってなかったら、そこにいたみたいな。怪しすぎるところに逆に隠れるみたいな人とかがたまにいるからさ、そういうとこ聞こえて気をつけてやっていきましょう。って言ってるうちに残り時間1分になってきたよ。残り時間1分10秒ですね。やばいぞ。あと鼻の詰まりがやばいぞ、あと。鼻の詰まりがやばい。うん。さっき、あ、なんかいた。はい、見つけた。ここですね。うわ、届かなかった。ここだ。ここへ、登っていくぞ。お前もういつからだからな。お前の、いや、考えたことは全部、見通したからな。どこ行ってか分かんなかった。さっき飛んだ感じのもの見えたけど、どこ行ったか分かんなかった。とりあえず、ここら、あっちらへんかな。どこだ、どこだ。ここがちょっと、ここにビーコン、あ、ビーコンいたら、え、ま、でも、もう時間ないぞ。やばいやばいやばい。あっち怪しいな。ここ怪しいぞ、ここ。ちょ、一旦飛ぼう。よし。で、ここに、ここ。そう、右、塗ってなかったん、そういえば、今思い出せば。ここ、全部。塗っていこう。ここも。おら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 。死ね死ね死ね。はい、いませんでした。そういうこと言ったら、ね、終わっちゃうよ。みんな。で、6、あ、ば、嘘嘘嘘。何してんの？マジで。え？史上最低な終わり方をしてしまいました。マジで？泣いたはい、ということで、やっていきましょう。超答え合わせですね。ということで、僕が見つけられなかったのは、ミュールチーム、ミュールさんと、バーボンさんかな、これは。と、紫チームの、サバさん、ハンパネットさん。この名前、煽ってんのか、お前。
僕が一人しか見つけられなかったらかって、お前、煽っとんのか、お前、半端ないとか言って、お前。はい、被害妄想お疲れ様でーす。ということで、バーボンさんから見ていきましょう。ここにいたと。僕がずっと飛んでったの見たのはバーボンさんのかな？いや、サバさん半端、どっちだろう？これ名前腹立つな、サバさん半端ないでって、お前、煽ってるようにしか見えないんだよな。じゃあ次、ミールさんということで。ミールさんここにいましたね。何落ちとんの？で、最後に、ジャイコさんここにいたと。これなんか、僕がね、見つけたらなんか出てきて、ピュッピュッて。ピュッて出てきてなんか倒しちゃいました、この方は。はい。やっぱジャイコって名前だから見つかっちゃうのかな？それは偏見だな。次、行きましょう。よーし、ということで、ガンガゼ、野外、本格度やっていこうかなと思います。ということでやっていきましょう。よーし、僕が逃げる番です、今回。これもね、なんか、近々ね、できなくなると思えば、ちょっと、今回もね、本気出していきましょう。いつもね、本気出してないんで、今回はちょっと本気出しちゃおうかなーってね。うん。キモいですね。上に塗って、とりあえず上に、ちょっとビーコン来ましょう。もしかしたらビーコン、よくね、壊されない可能性もあるんで。ここに、ビーコン、どうしようかな。いや、待ってよ。あーらーらーん。あーらーらーん。ここに、よいしょ。ここに置くっていうの？ここ。わざと。ここは？あ、置けた置けた。いいね。すっげえバレそうだけど。ここに置きましょう。よし、あとどうしようかな、ビーコン。ここの、ギターの、これはギターか？これはベースですね。どうでもいいですね。はい、ここに置きます。ちょうど見えないですね。はい。あと最後の一つどうしようかな。最後の一つは、割とこことか。ここあんま見ないの？こことか。ここ。いいかも、ここの場所。いいね、いいね。よしよし、あと、よし、あと1分だ。どこに来るかな。ここ、壁はちょっとね、よく死んじゃうランキングって結構上位に入るんで、壁の、これ壁を伝うのは、この、こういう海のところの。なんでじゃあここに、こうやって、こうやって、こうやってピーって。こうやって、なんで、さっき日本語喋れてなかったね、うまく。ここでいいかな？ここにこうやって壁にこうやって伝ってみるのもいいかもしれない、こうやって。いいんじゃない？新しい作戦で行きましょう。よしよし、じゃあ、持っていきましょうかね。いや、ちょっと塗っていこうか、じゃあ。いや、でもガンガゼ屋がね、やがい、言えなくなっちゃった。そう、スプラトゥーン発売した時もね、ガンガゼ屋が音楽堂っていうね、言葉が全く言えなくてさ、最初らへんめっちゃ神々だったんだよ。多分20回ぐらいさ、やってさ、かくれんぼで、やっとるようになったんだよね。って言ってるうちに始まりました。ここ大丈夫かな？まあ、飛べるしね、見つかっても。まあ、勇気をね、持っていきましょう。はい。ということで、ちょっと、お兄さんの名前がね、サバさん半端ねてさんになんで、ちょっと、ね、半端ないっていうね、ことをね、見せつけてやろうと、思います。でも、ここら辺には来てないね。いいよ、いいよ、いいよ。あ、でも、結構細かく塗ってんな。いや、言うて細かくないわ。言うて細かくないしね。でも結構ね、ビーコン置かれてるから嬉しいよ。うん、今回。ほんとにたまにビーコン全然置かれてなくてさ、あ、終わったとか思ったりさするステー、なんか何、ゲームとかあるからさ、かくれんぼ。今回は嬉しいよ。うん。割とお兄さんここら辺来ないですね。結構優先的に来るかなと思ったけど、こういう高台とか、結構ここの、ここら辺とか、ビーコン置かれてるんでよく、いい感じじゃないですか？あ、でも今ちょっと、ジャイコさんがやばいかもしんない。ジャイコさん、これ見つかったら2連敗ですよ。僕にも見つかって、お兄さんにも見つかっても、悲しい、運のない人みたいになっちゃうからね。あ、一人。あ、バーボンさんが飛んだ。待って。そこ僕が置いたところビーコン。僕が使おうとしたのに。最低。後ろにいない？怖い。バレそう。水しぶきでバレちゃうからね、ちょっと。ナイスって、あ、ナイスです。ナイスって送っとこう。バーボンさんもナイスって送ってくれた。いいね、いいね。みんな仲いいってことはね、一番大切だと思うんですよ。待て、ビーコン二つ、ね、ここに置いちゃった、待って。危ない。降りちゃったというか、上がっちゃったんだよ。まあ、いいや。残りビーコン二つしかないぞ。あと残り1分15秒。待って、時間なくね？やばい気がしてきた。煽るなよ、お前。煽らないで。本当に。マジで？倒されるの早くない？待って、僕だけ死ぬってのもやばいよ、今回また。いつも通り僕が死ぬみたいな。いつものガンガジャガ音楽堂でいつも通り僕が死ぬみたいな、こういうテンプレみたいなのやめてよ。いつも、特に何もない動画じゃん、これ。見どころがない動画じゃん、こんなの。ひどい。あー、なんかみんな、ここに固まってるよ。僕も、ちょっと、ビーコンジャンプすればよかったな、早めに。悔しい、何お前。煽りに来たんか、お前は。つら？あんな一瞬でさ、飛ぼうと思ったらさ、飛べって言おうとしたらさ、もう死んでたもん、気づいたら。うん。うって言って、なんか。って言ったら死んでたわ。死んでたわ。
やー、これもうむずこのマップ、ダメや。はい、ということで、今回もスパルタンクラブやってみたんですけど、今回はね、まあ、使えなくなるのかな、これは。もしかしたらね、ガチヤグラとかでも使えなくなるかもしれないので、まあとりあえず最後かもしれない。ガッカズヤガ音楽堂やってみました。はい、ということで、もしこの良ければ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。ということで、また別の動画も見てくれると嬉しいです。それではお呼びください。では。